X が取らな取る条件として今もちょっと制約条件一つの場合考えると HX が0になる点の集合この中でその集合でもこうあるんです。この青い点の上での X 値をこれ H に代入すると全部0になるそういう点の集合がこうあると。じゃあこの青の点この青のラインの中で目的関数が一番ちっちゃくなるのはどこかなと。どこかなって考えるとまあきっとここでしょう。でここでどういうことが成り立ってるかっていうと制約条件を x で変分したこの方線ベクトルとこの方線ベクトルとこの目的関数を変分したこの方線ベクトル。平行になってないといけないと最適化 のところではこの青の矢印と黒の矢印が、まあ、互いに反対に向いてるかも同じ方向に向いてるかしてないといけないですよ。でそれなんでかと X ハットこれは最適化の点です。最適化の点。で、これをテーラー展開すると。テーラー展開する一時のテーラー展開するとでまあそのこの x ハット足すデルタ x もこの青色のラインに乗ってます。
乗ってるとすると、これはゼロにならないといけないと。制約条件を満たしてないといけないと、これゼロですよと。 X ハット足すデルタ X もこの青色のラインどっかに乗ってる。ここが X ハットで、ここが X ハット足すデルタ X で、X ハット足すデルタ X の、まあ、制約条件を満たさないといけないので、ゼロに なってるはずですと。で、X ハットの点でも制約条件を満たしているので、これもゼロのはずです。ということは、これがゼロでないといけないと。ゼロでないといけない。すなわち、制約条件の方線ベクトルとデルタ X というベクトルは直行してます。直行してないといけないですよと。じゃあちょっと目的関数に戻ってきて、X ハットでは目的関数最初になります。で、じゃあ X ハット足すデルタ X の目的関数の値をちょっと計算してみようということで、これまたテーラー展開して一時のテーラー展開すると。仮に この目的関数の方線ベクトルと制約条件の方線ベクトル、これが平行でなかったとすると、平行でなかったとすると、このラウンデフラウンデ X とデルタ X は直行していないということです。この方目的関数の方線ベクトルと制約条件の方線ベクトルが平行でないならば、これとこれは直行しているの でこれとこれは平行でないから、じゃあこの目的関数の方線ベクトルとデルタ X は直行していないことになります。直行していないことになります。それは 何を言っていることがあるかというと、この第2項が
マイナスの値になることがあると。第2項が負になっちゃうと、第2項が負になっちゃうとこうなってしまうんです。x ハットが目的関数を最小にする x だって言ってるのに、それよりも目的関数がちっちゃくなるような x ハット足すデルタ x のが点があるってことになってしまいます。じゃあこれは x ハットが目的関数を最小にする最適解であるっていうことと矛盾すると。で、矛盾はどこから生じてきているかというと、この方線ベクトルが平行でないという仮定で、ここから生まれてきているわけです。ちなみにここが平行だったら、まあ、第2項は負が0になるので、まあ、等号が成立して、まあ、これより左辺がちっちゃくなることはないと。ということで、最適解のところでは目的関数の方線ベクトルと制約条件の方線ベクトルが同じ方向を向くか、もしくは正反対の方向を向くと。まあ、今制約条件が一つの話でまとしましたけど、これは複数あるときは、制約条件が複数あるときは以下の条件、最適解のところでは以下の条件を満足します。どんな条件かというと、制約条件が R 個あるので、μi っていうのはなんかスカラの値です。最適解ではこれを満足する μi が存在します。というと、まあ、目的関数の方線ベクトルは、まあ、複数制約条件があるんですけど、その制約条件の方線ベクトルの重み付け和で表せます。バランスします。目的関数の方線ベクトルと制約条件の方線ベクトルを何か重み付けして和にしてバランスするようなこう重みが存在するっていうのが、もうすぐ分かっていることとしてあると。等式制約条件付き最適化問題では、最適化のところではこういう関係式が成り立つ、そういう μ が存在しますよと。細かいのはすると
このラウンド H、ラウンド X、先ほどなんか R があるんですけど、全部の R が独立なベクトルとか、まあそんなのがあるんですけど、まあちょっとそれは置いといて、まあこういうのがあると。まあまあそうかそうかなるんですけど、結局この話にたどり着くんですけど、等式制約条件最適化問題を解く方法としてよく使われる方法があります。それがラグランジの未定乗数法条。基本は最適化問題で等式制約条件があるときに、まあこれ使うといろいろ解けることが多いと。でそれはまああとで出てきますけど、これずっと話していくと結局さっきの上の式にたどり着きます。で等式制約条件付き最適化問題を解く方法の道筋としてどうするかっていうと、まずラグランジュ関数っていうのを定義するわけです。でこれこう置きます。目的関数マイナスの時間数値のこう置きます。ラグランジュ関数で最適解のところでは、1回のところではラグランジュ関数を x に分して0、ラグランジュ関数をまあなんか μ で微分すると0になりますよ。